番線に北野急行北崎壁行きが参ります。黄色い線の内側にお下がりください。ご乗車ありがとうございます。大変お待たせいたしました。北急行北崎壁行きの到着です。北急行北崎壁行きの到着です。ご乗車ありがとうございました。東向島です。閉まります。閉まるのにご注意ください。はい、ドア閉まります。続いてご乗車ください。ドア閉まります。はい、ドア閉めます。電車が通過いたします。黄色い線の内側にお下がりください。竹の草駅です。ご乗車ありがとうございました。東向島です。ご乗車のお客さん続いてください。ドアが閉まります。閉まるドアにご注意ください。ドア閉まります。はい、ドア閉めます。ご乗車をおやめください。ドア閉まります。南栗橋行きが6両編成で参ります。北千住まで各駅に停まります。黄色い線の内側にお下がりください。1番線ご注意ください。北千住南栗橋行きの到着です。南栗橋行き到着をいたします。危ないですから黄色い線の内側にてお待ちください。電車到着をいたします。お下がりください。お下がりください。ご乗車ありがとうございました。東向島に到着です。ご乗車になりましたので、車内中ほどまでお進みください。車内中ほどまでお進みください。北千住南栗橋行き発車をいたします。ご乗車になりましたら、車内中ほどまでお進みください。発車いたします。それではご注意ください。ドア閉まります。
各駅停車北千住駅到着をいたします。北千住駅到着をいたします。黄色い線の内側までお下がりください。電車到着をいたします。お下がりください。ご乗車ありがとうございました。東向島に到着です。1番線の電車は各駅停車北千住駅です。発車をいたします。閉まるドアにご注意ください。ドアが閉まります。北千住駅発車いたします。閉まるドアご注意ください。ドア閉まります。2番線ご注意ください。区間急行南栗橋行き到着をいたします。区間急行南栗橋行き到着をいたします。2番線ご注意ください。通過電車が参ります。危ないですが、黄色い線の内側へお座りください。ご乗車ありがとうございました。東向島に到着です。1番線から区間急行南栗橋行き発車をいたします。区間急行南栗橋行きの発車です。それではご注意ください。まもなく2番線を